通さ、人ってのは自分の限界や立場ってものを理解して生きるべきなんだよ。でもたまにあいつみたいに無理して頑張ってる人がいるけど諦めたらいいのに。手を取る頃にはもう僕は孫を抱いてるよ。皆さんのおかげで公園がこんなにも綺麗になりました。私どもこの近辺でうまく社会に溶け込めない学生さんのサポートをしているんですよ。今からお越しになりません？何事も実践することが大事だ。最近忙しそうだね。で、どうしたの？会ってくれないかな。え、今回お呼びしたのはユージ君が他の生徒さんを傷つけてしまったからなんですけれど。ダメ人間はいつまでも成長しない。ずっとダメなまんまです。ずっと悩んで行動もしないくせに結果を求めてるんですよ。いいか、もう二度と来ない方がいい。俺も死のうと思ってるんです。バカ！Are you happy?